皆さんこんにちは。今日は半沢直樹の名セリフというタイトルで、堺雅人さんが声で表現したそのセリフについて、表現読みでいうところの記号付けということで分析をしてみたいと思います。これ思いつきました動機というのは、私も、半沢直樹の新シリーズを全部見まして、そして最後のあの長ゼリフですね、ここに今出ていますけども、あのセリフの表現に感動しまして、実際にテレビを見ている時には、こんな私が普段やっているような表現指導をしていませんから、あの長いセリフの意味がほとんどストレートに、心に入ってきましてね、それこそあの涙が出るような感動をしたわけです。そこで、改めてなぜあの長いセリフが感動を生んで、その声にどのような表現の特徴があったのかというのを私も、録音を聞き直しまして、ところ本当に基本通りに、セリフが語られている。それはあのいわゆる朗読のような、読み上げではなくて、まさにその表現としてのセリフが生きていたんですね。でそれがあのこれから私があの記号付けをしますけども、その記号付けの原則通りにきちんと、語られていたと。でそれによって、あのセリフの持つ意味が、十分に表現されていた、そして感動を生んだということが言えると思います。でちょっとあのネットで見ましたら、あの今日これから分析する部分が、韓国語に翻訳されましてね、字幕がついてそれで上がってるような画像もありました。ということは、あのここに書かれているその政治家に対する、まあ、注文というか、意見なんですけども、半沢直樹がそれを訴えることが単にあの日本のことだけではなく、韓国においても、あるいはもしかしたら世界に通じるような、そういう、素晴らしい主張になっていたのかなというふうなことを思います。でここにですね、全部そのセリフを抜き出して、表示してあります。でこれからあの記号付けをしながら、どういう表現になるかと、私自身もこれをあの読みながら、こんな風に読まれるだろうという風に自分でも読んでみようと思いますので、後から皆さんは、その堺雅人さんの実際のセリフ回しを聞いてみると、いかにこの原則に従った、表現ができていたかということがわかるかと思います。でこれはですね、抜き出してみましたら、およそ340文字ぐらいですかね。でそれを およそほぼ1分で連続で、言っています。でそれが決して早口ではなく、きちんと間を取っていますから、あの世に言う、一般的に言われる、アナウンサーの方の読み上げといいますと、だいたい400字で1分というふうに言われますから、340字ということになると、その適当な部分にきちんと間が置かれて、その間を取りながら、である意味ある部分は早く、である部分はゆったりというような、そういう変化がつけられているわけです。というわけで、これはですね、およそ段落の単位、意味の単位で6つの部分ですかね、分けて、います。でこれが前半で、これが後半ですね、7つに分けてますね。
7つの段落に分けていますけども、実際のセリフとしてはこれは全部一続きで語られています。ほぼ1分間でですね。でまず最初の部分から、取り上げていきます。で最初で問題なのは、私がいつも言っています、かかり受けの問題です。つまり言葉がかかる。でまず第一ここですね、ここが切れます。でどこが切れるかというと、文節動詞が直接に関連しているところをかかり受けと言います。でところがこの人々が、人々がよりとは言わない、人々がと切って、より豊かに、より幸せになるよう、でここでちょいとこうかかりがあります。なるよー、でこうなってるのはなるよう政策ではないですね。なるよう政策を考えることのはずですというふうに言ってます。というのはなるよう考える。でさらに言いますと、ここの構造で言いますと、このことというのでくくられてる。で政治家の仕事とはとあって、ここに山かっこがつきます。でこれはひとまとまりで、まとまってことでくくられてるんですね。ですからこのセリフを言うときには、この人々がから考えることだと。で全体の流れというのは、政治家の仕事とは人々がより豊かに、より幸せになるよう政策を考えることのはずですというふうに、こととはことのはずです、仕事とはですね、ことのはずですというふうに、この構造が見えてないと、かかり受けができない。で下手をしますと、政治家の仕事とは人々がより豊かにというふうにね、よりをつないでしまう、そういうふうには読んでなかったと思います。で特にこれぶっつけと言いますけどね、ここのあたりで政治家の仕事とはとこ出るんじゃなくて、政治家の仕事とはというふうにかかって、人々がより豊かに、より幸せになるよう政策を考えることのはずです。でこのはずが強調されるという読み方になると、訴える内容が明確になる。で私の記憶では、坂井正人さんのかかり受けっていうのはほとんど問題がないというか、正確でかかる言葉と受ける言葉がきちんとイントネーションができている。でこれが平らになってしまうと、表現というよりは読み上げのようになってしまう。ところがそうではなかった。そしてもう一つ大事なのは、ちょっと邪魔になりますか、政治家の仕事で、政治家の仕事というこの山括弧と、この人々が考えることというのがね、これはこれであるという文構造になってる。これはこれのはずだっていうね、そういう、全体の構造、論理構造が、見事につながっていたというふうに思います。でこのはずもね、プロミネンスされる、強調される、こういうはずだと。でさらに説明が続きますね。これが1文目はこれで、2文目でここでも文節と文節のつながらないところを切るということで、かかり受けがきちんとできる。今このではないですね。今の後の今このはつながらないので、ここで切れる。そしてここが、ぶっつけと言いますけども、かかり受けの始まりにおいてはきちんと立ち上がる。で下手な読み方をしますと、今この国は大きなっていうふうなね、よく言われるのは息が続くところまで読むなんて言われるんですけど、実は意味的なつながりで区切らなきゃいけない。どんな短くても、例えばこの今この国はで、実はこの今この国っていうのはほとんど対等なんです。これを下手すと今この国はっていうね、非常におかしな
イントネーションだ。で、これとこれの力がゴツンゴツンとくる。ここでリズムができる。今この国は大きなっていう、この大きながほとんど3つが同じ、まあぶっつけと言ってますけどね、大きな危機に見舞われています。で、ここが長いかかりゆけです。つまりこの大きな危機に見舞われていますというこの文節ごとの関係は全部つながっているわけですね。ですから、原則的に言いますと、こういうセリフの場合には短い切れ目のところはある意味ではゆっくり読まれる。あ、そして、長く続く滑らかに文節がつながる切れ目がないところはテンポが上がるはずです。で、さらに言うと、ここで大事なのはプロミネンスがあるんですね。指示語です。ことのはずですと言っておいて、今この国はっていうこのに力が入ります。そしてぶっつけで、大きな危機に見舞われています。で、さらにその説明が続いて、この航空業界、航空業界ではなくて航空業界というこのかかり受けで、複合語の場合には頭が立つんです。で、さらに言うと、ここで出てきたように、この国における航空業界というね、この航空が強められると業界はつながる。いくらか緩めてもいいと。で、私が近頃言ってるのは航空呼びかけです。新しい話題が出るときには呼びかける言葉が強くなる。で、航空といったら注目を引くわけですから、この業界はやや落としていくと。これもちょっとかかり受けの原則に似てるんですけどね。航空業界だけでなく、で、実は航空が強められた根拠というのはこれだけにあるんです。ちょっとね、変な点打っときますけど、冒点ですね。だけというのが強調なんですけど、この航空業界だけでなくっていうこのだけを意味なく強める人がいる。しかし、先が見通されていれば航空業界だけでなく、で、むしろこのだけは強めちゃいけない。よくあるのは文節の後で、私にそれをくだ、一つっていうふうにね、切ったところで文末を力を置く言い方がある。これ非常に聞きにくいんですね。学校の先生だとか、先生が生徒に呼びかけるときよくやってしまうんですけど、これだけじゃなくて航空がだけを代表してると。で、さらにここにまた山かっこがあります。ありとあらゆる業界とありますけども、これでも就職後は強いんです。で、これもうっかりするとよくある傾向で、ありとあらゆる業界が、ありとあらゆる業界がという、要するに頭が弱くて後ろを強める。で、問題は業界はもうここに出てるんです。ですから、この航空業界といった後、どこを強調しなければいけないかというと、航空だと。それに対して、ありとあらゆる、航空だけじゃない、ありとあらゆる業界がというふうに、ありとあらゆる、ありとって言ったらもうあらゆるは想像できるんです。ですから、ここだけ強めれば、あとは自動的に連想が生まれる。で、あとはこの厳しいですね。これも就職後なんですけども、この場合にはここのありとが波線で強調されるから、こちらは二重線で受ける。厳しい不況に苦しんでいます。この厳しい不況にというね、二重線で強めてる。で、おそらく、ちょっと読み直してみますと、でこの大きなはまあぶつけでね、当然強くなってるんですけど、どんな風に読まれるだろうかというと、今この国は大きな危機に見舞われています。航空業界だけでなく、ありとあらゆる業界が厳しい不況に苦しんでいますというこのような読みになるだろうと。
実際に堺雅人さんがこの流れをどう読んだかというのは、実際のセリフをね聞いてみてください。私は私の読み方ですが、この基本的な、強める部分あるいは文の構造をね捕まえ方は私は全く違和感なく聞きましたんで、ほとんどできていたというふうに、聞いています。あとは特徴はですね、これ文が2つなんですけどもね、で国はこの国は見舞われていますという関係ですね。でこれだけでなくこれがと、そうするとだけでなくも航空とありとあらゆる厳しいというと、この3点が強調されると、この2つ目の、段落、2つ目の文、これは文2つですけどね、この内容がびっちりと入ってくる。で次に行きましょう。さあ問題はここのそれでもなんです。で原則的には接続語っていうのは話題の転換で言葉が立つんですね。で問題はこれを二重線で読んだか波線で読んだか、それでも私は波線で読みますね。で不況に苦しんでいる厳しい不況だと、それでもどうなるかどうなんだと、それでもどこへつながるかというと、まあ負けまい、食いしばり、耐え忍び、日々を懸命に日々を過ごしという、ここが受けになります。それでも耐え忍び、負けまいと、歯を食いしばり、こっちにしましょう。歯を食いしばりですね、歯を食いしばりではなくてね、これ消します。でこの今消した原則というのは、航空業界という言葉につけたのと同じ原則です。つまり耐えって言ったらもう忍ぶんです。負けって言ったら舞です。歯をって言ったら歯を食べるじゃないですね。この関係、懸命に日々を過ごして、懸命に日々を過ごし、日々を過ごし、でこの過ごしはね、どこと言ってないので、この二重線でこの4点を押さえる。それでも耐え忍び、負けまい、歯を食いしばり、懸命に日々を過ごしている、懸命に日々をね。でこれも懸命もちょっとやっていきましょうかね。実は懸命にがね、ここの負けまい、歯を食いしばりとは違って、懸命に日々を過ごしているのです。懸命に日々、どうしてもつなぎたくなりますけど、懸命に日々を過ごしているのですというふうに、ここで一度立ち上がらないと、懸命にと日々がくっついてしまう。でこれでも、でもう一つはこの人々はっていうのは主語なんですね。だけども大事なのはさっき言った呼びかけです。それでもって言ったら何だろう、人々は。でこの人々はっていうのは、それでも強調すれば聞いてる人は耳が立つので、この人々はってすんなり入ってくるんですよ。でそれはここのそれでもの強さによるんですけどもね。であとは大事なのは、それでもにかかる問題っていうのは、これが基本的にはいくつのことが言われているか、一つ、二つ、三つ、四つですね。ですからこの四つの必死に今を耐え忍びというのが一つのフレーズになっている。苦難に負けまいと、歯を食いしばり、懸命に日々を過ごしているのですというのが 1,2,3,4 つのことが言われている。でまあついでに言えば、ちょっと念のために、これは記号ではなくて人々はと、まあこんなものはご自分の、もしセリフを研究する人は主語は、丸つけとこうかなというね、ちょっともうついでにつけましょうかね。そうすると手がかりになる。で国は、
仕事は、これ政治家の仕事ですね。丸つけちゃうかな。政治家の仕事はこうだ、国はこうだと、人々はっていうね。これが3つのこの文ごとの、主語の違い、つまり話題の違いであるから、当然政治家の仕事、この国、人々という展開がある。で、私もちょっと必死に今を耐え忍び苦難に分けまいと、でこれもね、あの例によって読んでますね。それでも人々は必死に今を耐え忍び苦難に負けまいと歯を食いしばり懸命に日々を過ごしているのです、というように、これは訴えの言葉ですね。でこれもあの場面ご覧になった方はお分かりのように、政治家と向き合って目の前で半沢直樹が語るというね、そういう場面でありました。さあちょっと次に話が飛びます。でこれはもう原則それというような指示語なんです。それって何でしたか。それはこれ前見ると人々はこうしてこうして過ごしているのですというのがあって、それはというのは今述べた全体ですね。人々が今どう過ごしているかというのを受けて、それは、そして今度はここで大事なのは人々の思いが語られている。でこれもあの私の記号付けの独特のものですが、丸括弧と言ってます。ここです。つまりこれを内言というのですけどもね、半沢が語るところで要するに人々の心の内を語っている。で心の内はいつかきっとこの国にずっとはずだと信じている。ってこの信じているが、それはこの信じてが、それは信じている、それはこれと信じているからだと。でこれからもねちょっとつけましょう。それはからだというのはこの理由を語ってるわけです。なぜ人々がそういうふうに、必死に耐え苦難に負けまいと。あ、そうですね、ここもありますね。このところも実は苦難に負けまいもそうなんです、今の後ろの内言ですけども、ちょっと丸括弧ありました。苦難に負けまいっていうのは心情が入ってる。で特にこのここに来ますと、丸括弧が非常に長いです。でここの丸括弧の中でもやはり 文節の切れる部分は、切り替えない、いつかきっとっていうのが、でこれが立つんです。立たないか、いつかでちょっと飛ぶんですね。これね、いつか来るはずだ、いつか来るはずだ、ここまで来ます。いつか来るはずだ、きっと来るはずだっていうね、いつかきっと、いつかときっとは、微妙にはつながるんですが、これもでのところはもう原則的にはもう一応ね、念のためにつけましょう。さっきの、山括弧でもそうですけども、でのところはやはり強いぶっつけがある。でこのいつかときっとっていうのは実は対等なんです。いつかどうするんだ、きっとどうするんだと。そしてこの国に、この国にか、この国に、この国に、この国にっていうアクセントと、この国にっていうね、こっちを取りましょう。この国にっていうのと、この国に、でさらにまた、またはどこにつながりますか。またまた来るはずだ、全部ここに集約されるんです。来るですね、いつか来る、きっと来る、また来るというね、この3つが全部で、さらに、ここがもう一つ山かっこです。いつかきっとなんだ、来る、何が来るんだというね、ここのもう一回つけましょうか。この丸かっこの中の主語は何ですか。
丸括弧の中の主語は明るい未来が来るという文なんです。でさらに言うと、外はそれは信じているからだ。それはっていうの、それが、彼らが、これ主語抜けてます。主語は人々です。それはっていうのはある意味ではそのことはという、まあ接続語的に使われている。で人々が、うん、ちょっとこれも入れときましょうか、青でね。それはこれちょっとね、青にしましょう。青にして入れましょう。ここへ補っていく。で、人々がと入るとこの文がはっきりしてくる。誰もが。で、この誰ものもがあるので、これも誰も、誰もが。これも誰もがとかね、誰もがっていうふうに言うんじゃない。誰もが笑顔になれるような。でここで V ですね。 V というのは直接つながらないけども、なれるような未来、明るいかな、なれるような未来だ、来るはずだと信じているからだ。でこれも、このだというのは相手に向かう言い方です。近頃言ってるのは、私はあの呼びかけ、語り、お返しと言ってますけどもね、呼びかけておいて丁寧に語って、最後にはあのお返しをすると、相手に渡す。このだは誰に言ってますかっていうのは、これはお返しなんです。でこれまああのあんまり書いちゃうとねいけないんだけど、まあこの文末は相手に向かって言ってる。あの半沢直樹のドラマで、愛之助さんがやっていたね、あの黒田調査官かな。であの人のセリフっていうのはまさにこの典型なんですけどもね、呼びかけ、語り、お返しです。直樹というふうに呼んどいて、よろしく、よろしくっていうのは語りなんですよ。直樹、よろしく。で、最後のお返しが、ね。このねっていうので、今の中間の語りの部分を相手に渡す。で、この今、この読んでいるこの文でも同じような構造がある。それはっていうのは、からだ。それはからだっていうのは、いわば呼びかけとお返しに近い。うん。そしてこのからはまあ語りの論理ですね。でこの体のだが相手に向かってお返しをする、渡すと、そういうセリフになるだろうと。ちょっと読んでみますね。それはいつかきっとこの国にまた誰もが笑顔になれるような明るい未来が来るはずだと信じているからだ、信じているからだ。この信じてもやっぱ力入りますね。そういうセリフです。では、次です。さて、そんなが来ました。このそんなも指示語ですから、二重線だ。そんな国民に寄り添い、支え、力になるのが、というこののもくくりなんです。のは、これはことですね。この場合には。ことの意味ののですね。そんな国民に寄り添い、支え、力になる。で、これも、支え、力になる。寄り添いといったあのこのかかり方が、ここはね、国民に。で、これもやっぱり間があった方がいいな。国民に寄り添うというのは、実は通常の、かかり受けでは、わざわざあの切る必要はないんですけどもね、何か独特のこの間合いが必要だと。こんな風に構えたらどうでしょうか。次に支え、力になるという、これが3つ重なってますから、寄り添い、支え、力になるのが、これがこれです。
こうなりますね。これが呼びかけなんですよ。今私が言って呼びかけておいて、あなた方政治家の務めです、あなた方務めですというね。政治家は語りになる。で、務めがあなた方が務めで相互に関係して、これが相手に対する訴えになる。そして寄り添い支え力になるのかというふうに見つかさねて相手に言うと。もう一回ちょっと読んでみましょうかね、山括弧です。で、これもちょっとつけとこうね、この山括弧部分が実はこの があるように全部主語なんです。これがこのことが務めだ、そういう論理があります。つけにくいですね。まあ青でくくっときましょうかね、ですからこのなることまでこれ全体が主語になってるっていう意味ですさて、読んでみましょう。そんな国民に寄り添い支え力になるのがあなた方政治家の務めですというとこですね。で、次に出ました。問題はこれです。呼びです。これを今あなた方と高めましたよね。高めて、またこれ高めて波線で読んでしまうとどんどんテンションが上がってしまう。で、ここで一旦落とした方がいいんです。凄むと言いますかね。あの酒井さんも耐えて口を結んで、しっかりくっきり口を結んで相手の言葉を聞いていて、そしてんっと口を引き締めて凄んだところ、声が地声でしっかりと落ちますね。その裏返ってフェロッ軽くなるような声ではなくて、地声できちんと落ちる。で、これもね、ここは下げた方が効果的です。あなたは、そしてこれがあなたはで切っといて、ここは当然切れます。で、そのが二重線です。で、ここで切れて間ができますね。あなたはと言って顔を見る、その間があるだろうと、こうもう一本引いときましょう。その使命を忘れ、これも第一です。で、このセリフの特徴は重ねていくところにある。これが二つ目。三つのことを責めてるわけです。あなたはその使命を忘れ。で、あなたはと呼べば、このその使命は聞かれますからね。忘れが二重線だ。国民から目をそらし、で、大抵、力のないセリフを言う方ですと、国民から目をそらしとか、目をそらしとなるんだけど、国民から目をそらし、自分の利益だけを。さあ、ここです。自分のの、このさっきのだけですね。だけ、これ青にしときましょうね。注意点を青にします。このだけがあるので、このだけをどこで生かすかというと、自分の利益だけをではダメです。自分のといえば利益だけを見つめてきた。この見つめも三つぐらいを二重線にしとくれば、ここが生きてくる。で、このところはどうも、もう一度確認ですが、ここは下がった方がいい。というそのセリフの流れで言いますと、実はなぜここは下がるかというと、ここが上がるんですよ。最もテンションの高いところはこの謝ってくださいにつながる。あなた方は政治家の務めであると。そしてこの2行で落としておいて、ここで最大の声の高まりがあると、表現の高まりがここにあるんです。これはすごいですよ。この誤ってですね、くださいはいらない。あ、まあ先をこうもう一回ちょっと読んでからいきましょう。落としたとこです。
あなたはその使命を忘れ、国民から目をそらし、自分の利益だけを見つめてきた。で、そしてテンション上がります。謝ってください、謝ってくださいっていう、この謝ってっていうのがうっていう、しっかりと声の奥できちんと抑え込んで言わないと、下手をすると謝ってくださいっていうふうなね、謝ってっていうふうな、異様にあの声が軽くなったり、あるいは裏返ったり、引き締まりがなかったり、こう波線をつけましたけど、私が言っているあの波線のプロミネンスというのは、うーっていうね、いわばあのジャパネット高田さんが出しているようなあの裏声の強い声です。で、落語家で言うと、もうすぐ出すんですけども、立川談志さんが出していた声、まあ落語なんていうのはね、落語っていうこの声ですね。で、これが謝ってください、まあ高く出るか太く出るか、とにかく一番強いんだと、この読んできた中でこれが最後の主張というかね。で、実はもう一つここですけどね、ここで高まったら次は落とした方がいいんです。なぜかというと、最後のここがこれです。山かっこついたのは、この国で懸命に生きるすべての人にって、この国のすべて、これプロミネンスかかってます。まだ下がった方がいいのはこれね、心の底から詫びてくださいっていうね、そういう表現になった。で、私がやったのと、まあ酒井さんのもう本当に感動的で、この最後の2行なんていうのは、あの本当に気持ち入らないと言えないセリフですね。今私やってみても、いや結構難しいなと思いますけども、実は、私もこれをやるために、あの何度かセリフ聞き直したんですけども、本当にここで指摘したような、セリフ回しができている。で、それがもう一度最初に戻りますけれども、この政治家に対するこの訴えが、皆さんの感動を生んで、そして韓国語にまで訳されて、ネットに上がっているということですね。で、最後ですけども、この問題は誰に向けられているか。で、これは、で、これは主語で、実はここはあなたは主語です。これは謝ってくださいは誰ですかということですね。あなたがです、あなたがということで、この最後の2つの文はあなたが謝るんだ、あなたが詫びてくれと、詫びろという命令になっているわけです。ですから、大事なのは一つ一つの文ごとに誰が何が主語であるかというのを明確にすること。そして、文構造ですね、山括弧丸括弧つけましたけど、文構造をつかむということ。そして三つ目には、文節相互の関係のかかり受けを明確にする。そしてもう一つ大事なのはプロミネンスの表現です。二重線、波線ですね。それが、できることによって、単なる文字面の読み上げではなくて、セリフの表現、声の表現というものが、今解説をしましたように、その背景にある文の中に実はきちんと書かれている。ですから、文字に書かれたセリフを表現する、あるいは演技をするということは、きちんとその原則に従って読み込んでいくことによって素晴らしい表現になるということです。
で、これを、半沢直樹の中で坂井雅人さんが実践していることは本当に素晴らしいことだと私は思ってます。このセリフっていうのは、まあ近頃で本当に心から感動した長いセリフでしたので、今回取り上げてみました。で、皆さんもぜひこれをもう一度見ながら、実際の坂井雅人さんの、セリフを聞いてみてください。まだネットにいくつか上がってますんでね、聞けると思いますんで、ぜひお聞きになってください。それでは、これで終わりにいたします。どうもありがとうございました。